マドマギエが150番で3台ありまして1番乗りで取れたんですけれども、例によって僕は あまり上 その前日のボーナス回数とか見る癖がもうトンとなくなってしまいまして、スチャッと座った台がよりによってこれです、ね、ビッグ34馬券21開いたと思ってもうパッと周りを見た時には全部取られてたんですが、ただ窓間に昨日良かったみたいで、もう1台前日29の23っていうのが右角で唯一へこんでそうなのが真ん中なんですけど、それはもうあっと思った時には取られてたんで、これを打ってみたいと思います。初めて触るんでね、ちょっとどういう台なのか全然わかんないんですけど、まあそれでも A タイプだからね、楽しく打てるでしょう。ボーナスが6種類ぐらいあるんだよね。ビッグだけで6種類だっけ。そうだね、ビッグだけで6種類、バケが3種類、ジャクチェリー違う、スイカジャクチェリー、キョウチェリー、レッツゴー9米チャレンジ、レッツゴー9米チャレンジ。男の声だったらチャンスみたいなのあんのかな。キョウチェリーか、ああ悪くない、もうボーナス狙いに行った方がいいよね。配列さっき見てたんですけど、多分左か中リールの下の方にキナナを狙うのが一番早そう。これで滑ってこないということはもう青ナナ頭が消えるのかな。リプレイでもないしキナナもテンパンない、もう激寒ですね。あと残るは赤頭かな。でその下のチェリーをフォローして、赤が滑ってこないんで赤頭も消えると考えると終わったんじゃないかなっていう。リプレイが揃えばセーフかな。あ、小山田セーフ。あ、赤滑ってきた、なくはない。赤赤青か、赤赤赤、とりあえず赤。あ、リプレイセーフ、まだあるぞ。ないです。もしかしたらあるかもしれないけどね、ないですね、ございません。まあ多分こんな感じでいいと思う。あるといいよ。お、チャンス目、まあまあ期待できる。ひなナが滑ってリプレイだといいんじゃない。なるほどなるほど、あらあら、初ボーナスあっさり、チャンス目からのキナナでございました。投資が3099ゲーム、悪くないね。契約してくれる気になったらいつでも声をかけて。やっぱなんかあるかなと思ったら喋ったな。これは来たかな。奇跡も魔法もあるんだよ。ああ、いい滑り。これは当たってんじゃねえか。青頭、あと何があった。青青赤、あ、いいですね。他人の都合を知りもせず勝手な、ああ素晴らしい、ナイス。
滑りが。もうキューベが光るとかそういうのもありそうだな。ああ夜行った。これはあるな。あれ。もうアウトか。あと赤頭。ああ赤来た。赤赤赤消えた。ああ揃った。ナイスビッグ。悪くないよ。何？願い事を決めるんだ。ああ早く。願い事？ああこれチャンス目ですね。お伝えしていましたね。リプレイだね。え？いやないだろう。いやないないない。あれ？リプレイが続いてるけど。あれねねねねね。あ、これ自体が RT なのかな。まあないよね。長えな。まあなかったですね。あ、これいい方のチャンス目じゃないかと思います。スイカ顔出してないやつ。ああやっぱね続くな。まあまあ粘れてる。はあ、ドチャンス目。いいね。さっき赤だったな。おい。あれ割といいですよ調子。なんだって？僕はここで見届けさせてもらうよ。ここで見届けさせてもらうよ。お、ワンカクなんだこれ。飛び飛び飛び。ナイス。しまった。引っ張っとけよかった。まだ行く？やめ、手が足りない。おうおうおうおお。出たあれ今さここにビッグボーナス10回達成って出たんだよ。据え置きってことか。すごいすごい。だとしたらすごいんだけど。出玉的な調子は悪くないんだけど、なんとなくちょっとタロットエンペラーに行こうかしらと思い始めて。あとまあ化けが1回も出てこないっていうのもね。でも6回目のビッグでビッグ10連続達成っていうのもなんとなく据え置きを匂わせる感じだな。これは魔女の結界だ。これはありそう。
これは当たってるかな。ああ、青青青、ちょっと待って、定期的に当たるんだ。おっと、弱中でメガネホムラちゃんだと弱中で当たったよ。おめでとうございます。魔法少女になります。初めて確定画面出た。救ってみせるよ。私だって戦います。オーナー確定です。もう絶望する必要なんてない。これはどう判断するべきかな。やべえ、下皿ガッチガチまでいってる。すごいことになってきたぞ。これどこまでこの勢いで伸ばせるか。あ、キューベの声だった。いつもはあのマドカの声だよね。あれ、マドカの声がチャンスなの。わかんなくなって。いや、いつもマドカの声だと思うな。ほら、はいはいはい、弱中で当たったわ。あ、ナイス、あ、ナイス。おい、あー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 あああ、はい、ナイスビッグ。じゃあ口で当たった。なるほどね。そういえば誰かが2,000〜3,000円打つと高設定が分かっちゃうとか言ってたな。異常に子役が落ちて回るとか言って聞いた。さすがにそんなことないと思うんだけどね。そこまで露骨に高設定が見抜けてしまうようではもはや欠陥品だもんね。何これ、コングラチュレーション。どうしました。チェリーで当たった。あれ、何が起こったんだ。チェリーで当たったのか、リーチ目に気づかなかったのか。激チャンス、激チャンス。どうする、本狙っとく。うわ、マジか。本重複あるの、これ。ある、あるか。あれ、 RT っぽいもんね、当たった後の。にしちゃ告知がねえんだけど、これで当たりか。なるほどなるほど。はい、難しい難しい。覚えたらちょっと楽しそうだけど、だいぶ前から当たってたっぽいけど何にも演出なかったね。なかなかあれもいいですね。ありがとうございます。
902枚。